ライトイカズチの宴。へえ。そうそう。この車輪弾が遅いんだもう。はいよ。どこまでものんきな連中だね。分身か。ボルトの術に助けられたってのは気に入らないけどね。見つけた。ライト雷球。ライト雷球外しの宴。このサルマネが押してんのはあんただけじゃないっての。失うものなどないってのにね。さあそろそろ決着を。チクタクチクタクチクタク。現実いつの間に。